どうも皆さんこんにちは。今回はハードオフで購入した iPad Air 2のバッテリー交換を行っていこうと思います。こちらの商品購入金額は5000円程度でした。メルカリなどで調べると、だいたい9000円から1万円前後で取引されているかなというものになります。こちらはジャンク商品として安く販売されていたもので、ジャンク理由は液晶ムラがあるという内容でした。実際に使用してみると液晶ムラはあるにはあるんですけれども許容範囲かなという感じでした。ですが実際はバッテリーが劣化している不具合を抱えているということが分かりました。不具合内容なんですけれども、使用中バッテリー残量が 15% ほど残っている時に突然電源が落ちてしまうという不具合がありました。で調べてみるとこの不具合は古い iPad によく発生する不具合のようで、バッテリーが劣化してしまったことにより発生する内容のようです。またその他にも使用中に iPad 左側側面部がちょっと浮いてきてしまって、もしかしたらバッテリーが内部で膨張して膨らんでしまってるんじゃないかなと不安になってきたことから、今回こちらの方分解してバッテリー交換をしようということになりました。それでは動画の方どうぞ。購入したバッテリー交換キットに付属している道具でほぼ交換可能でした。吸盤は小さいので別途用意すると作業が簡単になりました。私の場合は手元に転がっていた GoPro マウントの吸盤を使用しました。ヒートガンはモノタロウで購入した一番安いものを使用しています。4000円程度で購入しましたが、動画編集時点では5000円程度で販売されていました。左側側面がもともと浮いていたので、そこからピックを差し込んでいきます。ピックを差し込む際はインカメラと正面液晶パネルのフレークが切れないよう赤で囲った場所は注意をして分解します。先ほど同様にピック差し込み時不力に注意します。
この時、内部に指紋がついていたことから、この iPad は一度分解済みということが分かりました。そのため、接着が弱くなってしまい、左側側面が浮いてきたのかもしれません。取り外したネジは分かりやすいようにマグネットシート状に保管しています。取り外したコネクタの下にもコネクタがさらにあるので取り外します。ロジックボードの下にバッテリー端子があるので、ピック等で絶縁しておきます。前の持ち主が付けたであろうテープが貼ってありましたので、こちらのテープを外しています。拡大箇所のシールを剥がしています。
コネクタのフラップを上げてスライドし引き抜きます。最後組み立てる場合、ここにローテープがあるって書いてあるけど、これ分解してないかい。これがここの銅板がここにアンテナにくっついてないとダメって書いてあった。iFix って。ここでフレキをグリグリといじってるんですけど、上のコネクタを外さないと切れてしまうのでいじってはいけません。
のシールはホコリや水滴防止のためのシールみたいなので、組み立て時に補修してあげるといいかもしれなかったです。ですか、あなたは。何なんですか。ネジが2本隠れていたので、これをしっかり外します。拡大箇所のアンテナケーブルを外します。セルラーモデルだとシールドとその中に部品がついているので、テコの弦で外すことができませんでした。ロジックボードの間にピックを差し込んで少しずつ広げて取っていきます。多分セルラーモデルにしかついていない外し忘れていたケーブルを外します。
外し忘れていたテープを外していきます。ようやくロジックボードを外すことができました。ロジックボードの裏面は両面テープががっちりついていたので、しっかり戻してあげる必要がありそうです。ようやくバッテリーの方を取り外すことができました。バッテリー裏面に最初からついていた両面テープで貼り付けていきます。すごい作りだな。ちょうどここに取っ手付きのいい重しが。バッテリーの貼り付け位置が決まったら、重しを乗せてしばらく置いておきます。粘着物の方を取り除いていきます。
IPA で指紋を拭き取ったのですが取れませんでした。力が残っていたため取り切らずに追加でテープを貼りました。配線の方を戻していきます。めんどくさがってケーブルを引っ張っていますが、めんどくさがらず取り外しましょう。こちらのテープみたいなやつはいらなそうだったので外しました。補給の方完了したので仮組みをして動作確認をしていきます。タッチ操作の方問題なさそうでした。起動直後は YouTube の起動が遅かったんですけれども、2回目以降はスムーズに起動しました。だいぶかかってますね。なんか前よりサクサクになった気がする。前こんなカクカクしてた。電圧がやっぱなんか安定しなかったとかそういうのあるかも。
バッテリー交換前はおよそ3時間の稼働時間でした。交換後は3時間で 30% 減となり、だいぶ改善が見られました。仮組みの状態から本復旧の方を行っていこうと思います。動画外の作業で申し訳ないんですけれども、画像に映っているボンドを追加で塗りました。塗った理由なんですけれども、通常利用では問題ないのですが、タブレットアームに固定すると、その固定している部分が浮いてきてしまうという不具合がありました。弾力性のあるゴム状の接着剤なら何でもいいと思います。結果的にテーププラスボンドだと液晶と筐体がつらい位置になってちょうど良かったです。やった！無事、バッテリー交換作業の方を終えることができました。今回全部バラしてしまったんですけれども、分解済みの iPad だったので、ロジックボードは取り外さなくてよかったのかもしれないです。iPad Air 2は動画再生や Web 閲覧程度であればまだまだ使えると思いますので、眠っている iPad があれば交換に挑戦してみてください。話は変わるんですけれども、前回のファン交換動画に高評価、コメントいただきありがとうございました。自分がやっていることに対してリアクションがもらえるのはすごい嬉しいなと思いました。チャンネル登録していただけると励みになります。ご視聴の方ありがとうございました。